っかくなんで、はい、総評をね、ちょっと。全体を、ちょっとまだ感想をね、ちょっと言ってませんでしたわ。総評ですよ、総評。総評。M1 グランプリ2020の、はい、決勝戦無事終わりましたけど。はい。全体通してどうでした？全体通してどうでしたか？シンクロニスト西野さん、ね。シンクロニスト西野と申します。すいません。ちょっと別カメラで撮ってるもんでごめんなさい。ちょっと何本撮ってんのか分かんなすぎて、もう。ちょっとね、すごい。はい。まあ、こちら1本で繋がってますけど。そうですね。いや、総評総評というか、まあ、感想、はい、あ、感想、感想か。いや、まあ、こう、まあ、一番バッターが誰でしたっけ、まず。トップバッターは、敗者復活でインディアンスさん。あ、インディアンス。この一発目で敗者復活が上がってきたのも、熱かったし、ね、実際に敗者復活でもズバ抜けて受けてた。はい、まあまあ、他にも受けても肯定とかもいましたけど、それを押しのけて、やってきたわけですよ。そうですね。で、めちゃくちゃいい始まりだったじゃん、インディアンスの。こんなにインディアンス好きになったとしなかったかも。いや、そうです。で、僕、インディアンスがめっちゃ好きになったってあるんですけど、今年2回戦が、うん、あの、AKB の、あの、うん、大家さんと中西さんって、あの、明太子っていう、はいはいはい、AKB さんのコンビが出て、いや、そう、面白かったんですよ、うん、その AKB の2人のコンビが。うん、その次って、誰でもやりづらいじゃないですか。うん、はいはいはい、はいはい。なんか、まあ、ネタとしてどうかっていうよりも、タレント性はものすごい方が、うん、華やかな方の、はいはいはい、インディアンスさんがさって出てきて、うん、さって掴みで爆笑起こして、すいませんね、アイドルコンビみたいな。アイドルコンビ続いてみたいな。あ、言った言った。あれ、死ぬほどかっこよかったですね。まだ2回戦も上がってると思うんで、YouTube で、本当に見たこと、見てない方見て、そういうね、ちょっと気の利いたことさらっとね、アドリブで入れてきて、ね。すごいかっこ、あれめっちゃかっこよかったです、あの2回戦。そうだね。で、今年の敗者復活もかっこよかったです、すごい。ギヨンさんのツッコミを言ったりとか。休みでしたから、濃厚接触により。うん、言ったりとかで、屋外のなんかその場の空気でこう面白くして、決勝行って、しかも決勝トップバッターで会場温めてる。はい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 。すごくないですか、もう。すごい。ほんと最高のネタ見たって感じで、あれ、優勝候補でもあんのかなってすらちょっとよぎったよね、最初の時。で、受けもバンバン。え、一番バッターでこんなに受けていいのってちょっと思っちゃったし。それって、続きまして、2番目誰だっけな。で、2番目が東京ホテイソンさん。あ、東京ホテイソン。優勝候補。そして僕、優勝すると思ってたぐらい。そう、東京ホテイソンも、いいネタいっぱいあるしね。そうっすね。で、まあ準決勝のネタやってね。準決勝めちゃくちゃ面白かったやつし。で、俺もずっと引っかかってた、ちょっと振りが難しすぎるんじゃないか問題。そうっす。だからここは分かんなくても、オチを見た時に爽快になれるか、はい、ここも分かりやすくして、はい、そうだよなって思わせてくれるかの特攻じゃない、多分評価のポイントって。やっぱおじさんからするとちょっと分からせてほしいっていうところは、俺もあったから。で、多分こっちは分かんなくても最後のオチでスカッとするわけでしょ、はいはい、だからそこの好みのとこで分かれたのかなっていう気がするよね。すごい。なんかそう、むちゃくちゃ知ってるように見えて、めっちゃ突っ込むの大変じゃないですか、あのやり方。そうだね。もうあの、頭も、下の文字取って文章にするのも大変だし、どういう文章が面白いのかもあるし。そうだね。と響きをやってとかってすごい痛い。あとどこでネタかけてるのか本当に分かんない。いや、そのどこで本当に分かんないのよ。ライブに名前がないのよ、どこにも。すごい方々ですね。でしかも、うん、そのテレビのネタバレとかで、うん、世にはどんどん出てっちゃうわけじゃないですか。そうね。それででも作られてはいくんですよ。それで予選では見たことないネタやって、うん、それでバカ受けして、しかも2回戦でずっとネタ変えてとか、ね、すさまじい、すさまじい、あれはやばかったな。すごいですね。一緒にライブになることとかもあるんですか。いや、なんならあの、うん、なんていうんですかね、あの K プロさんのレジスタリーグって、学生の時とかは僕前のコンビの時と一緒でしたよ、うん、東京ホテイソンさん30度バンクの時。あ、そうです、前のコンビ。え、その時も東京ホテイソンだったの。あ、そうです、東京ホテイソン。あ、今全然あの漫才じゃない時だ。ほんと普通の、ま、もう漫才というか、ちょっとね、イケメン風漫才じゃないけど感じで、あの、あ、そうなんだ。なんでタケルさんの方がまずそん、あの大学同じなんですよね。あ、サークルは違うとか、一緒とかではないんですけど、ほうほうほう、大学も一緒だったりとか、なんで結構近い世代の方が案内すさまじい毎年漫才やられてる。すごい。あれどうやって考えたらあそこまでたどり着けんだっていうね。まず最初の年がすごかったじゃないですか。最初に準決勝行った年がもう。で、毎回予選でバカ受けだし。すごいっす
ですよ。で唯一あの運がなかったのが準決勝毎回最初の方だったね。あそれで落ちてて、なんなら多分去年も最初の爆発みたいな感じだった気がします、うん、ああそうかもしれない、そうかもしれない、あれも面白かったね。多分2本目行ったらあれやってただろうね、英語やったらな。怪文のネタもめちゃくちゃ面白い。あ怪文ですよね、めちゃくちゃ。そういやなんで本当に決勝でできるネタ5個、うん、6個あると思う。はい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 、はい、東京ホテイソンさん、うん、惜しくもやっぱりこれも運なのかな。だからそれが今、うん、僕は本気で優勝するって思ってて、いたよね優勝するって言ってる人、はい、意外とね、他にもいっぱいいて、うん、勝って10位なわけですね、うん、10位としては、うん、っていうぐらい拮抗した大会、確かに確かにってことですね、うん、すごい。次誰だっけで、総評ですもんね、これ。東京テイソンさん。一応感想というか。そうですね。次が、東京テイソンさんで、その次、ニューヨークさんですか？ニューヨークか。違いますかね。じゃないかな、多分、と思います。ニューヨークかもしんないな。次、ニューヨークか。東京テイソンの次。だと思います、確か。で、うん、うん、ネタじゃないですか、歯の。あの、準決勝のネタね。うん。いや俺は好きなネタだったな、ニューヨークは。やっぱ今のこのコンプライアンスを振りにしてるわけじゃないですか。そうですね。なんか、うん、普通に気になったんですけど、この間こういうことしてって言ってずっと軽犯罪してる、うん、わけじゃないですか。はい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 。まあ嘘なわけじゃないですか、うん、嘘だね、嘘だからいいんですかね、うん、嘘だから。でもあれ本当に信じる人もいるわけでしょ。そうです。なんかそのどこがセーフでどこがアウトなのかって、いやめちゃくちゃ面白いのが大前提としてある。確かにあれまあ見え方にしたらアウトかもしれないもんね、見え方にしては本当に。でももう俺初見だったら危なっかしかったけど、だから2年連続っていうのもあったかもしれないな、見え方として。 あそこはカットされてましたよね、うん、あのなんか募金を街で募金してくださいって言われて、はいはい、でするかっつって、あの蝶々、飛んでる蝶々を潰して募金箱にするっていうそのあったっけやつがあったんです、準決勝で。それはスマートしたのか、はい、カットされてそれ言われたのかなそしたらあれはちょっとっていう、たまにあのね向こう側から NG 出すときあるからね、それはちょっと。あとあれもですよね、 NHK の受信料を払ってるみたいな、払ってないとか、なんか、うん、NHK の受信料払ってるって言って、うん、払ってるのかいみたいな、あったっけ、曲があったんですけど、そういう、ああそっか、だからそこら辺も一応気を使いながらなんだ。多分そういうところは、でもそういうのも入ってるからこその準決勝のネタの見え方になったのかもしれないけど、ちょっと変えることに、うん、多分かなりその寄せては、うん、でもかなり際どかったよね。そうですね、うん、そうですね。いやーこれはすごかったなあれはもうなんかワクワクしたもんな、ニューヨークのネタは。そうですね、俺でも決勝普通に見ても、はい、あ全然優勝あるなって疑わない自分はいたし、もうちょっと受けてもいいのかなって思ったぐらいだったけどね。そうっすね、難しいな。いや何がいや本当に終わって点数出て、うん、まあ間違いにも2本目あるだろうって思いましたもんね、ニューヨークさん。ニューヨークは多分2本目のネタは結婚のネタになるとは思うけど、うん、いやニューヨークが3番目か、ね、で4番目がで、ニューヨークさんで、次がおいでやすこがさんとかまだですもんね、じゃなくて誰だっけな、ちょっとこの総評で順番間違えるのやばいですもんね、順番まあちょっと確認します、確認して誰か順番を全部書いてくれると助かりますけど、まあまあまあといいんです。見取り図さんです。あ、で見取り図か、あーそうですね、見取り図だ、はい、そうですね。いやだから見取り図さんも準決勝で、うん、準決勝で爆受けで、あのね、あそう結構受けたのがやっぱり準決勝は見取り図、おいでやす、こが、アキナだったのよ、はい、結構受けたの。で、アキナと見取り図が、はい、意外と演者にそこまで刺さんなかった感じだ。で、逆においでやすこが刺さりすぎた感じだったのよ、はいはいはい、だから、あ、でも受けてるから行くのかなって言ったりとかしたけど、まあそこまで評判は来た。でも受けてるからまあ全然、まああんのかなっていうのもありながら、で、決勝に見た時に、同じネタなのに準決勝よりはるかに面白く見えたっていうのが、なんか、
手品のようなさ、はい、マジックの、なんだあれは。確かなんか最初のあの朝礼みたいなところで、うん、のところを伏線に回収するところがあって、回収してからもうちょっとあった気がするんですよ、準決勝は。確か準決勝はちょっとあったね、なんかボケ2つぐらいもうちょっとあった感じですね。で決勝は回収した瞬間に終わらせるっていうところが一番僕は大きく違う気がして、というか準決勝と比べて、なんかみかん箱で商店街で漫才やらすとかもなかったもんね、はい、そうですね。鶴瓶さんのところは絶対受けると思ってたすごいし、準決勝見た時点で間違いなく受ける気がしてたね。また鶴瓶さんっていうのが許されるからね今一番手堅いところでもあるけど、ちゃんとそこで笑いしたのもすごかったしな、いや、まあ、めちゃくちゃ上手なで、受け方も存分に良かったよね。あれは、あ、やばい、これは面白い、優勝あるって思わされたね、まず一本目でね。アウトローな空気で上手な人ってやっぱ強すぎますね。うん、上品で上手な人はたくさんあるんですけど、ね。あ、はいはいはい、そうだね。だけど上手だ。上手だね、あそこは。キングカズさんもそういうところあると思う。あるある。人の上手だと、ちょっと手つけられない、ね。手つけられない。もうお手上げだよね、こっちとしてはね。そうなのよ。惜しかったですね、最終決戦の2本目のネタも、はい、よかったしな。で、誰だっけ、続いてですよ、問題はとか、おいでやすこがさ、おいでやすこが生配信見ていただいた方は、あれですね、その進藤さんが僕はちょっとハマってなくて、ハマってなかった、ね、坂巻さんと僕がずっとバカ爆笑してたっていう、あれですけど、そのだから、ね、俺はおいでやす小田さんをそこまでだと知らないっていうのがあって、はいはい、まあ、まあもちろん R1 で出てて、すごいツッコミが強い人っていうのの印象はあったけど、はい、まだそこにはまってないじゃん、はいはい、で結構ネタの構図としては、はい、めっちゃオーソドックス、そうですね、はい、だから結構普通のライブでも出会わないことがないぐらいのボケのやり方、はい、やり口があったんだよね、はい、そこで技術でこう突っ込むっていう、はい、でだから見方悪く言ったら、そのボケの分量に対してのツッコミが強すぎるっていう見方で、あ、これどうなるんだろうっていうので、それがいいみたいになったんだ、はいはい、だからそこに乗っかっていけない自分はいたんだよね。そうですね、なんですかね、だから結構受けてるとか結構オーソドックス、だから他の人のネタってもう一個上、もう一個二個上ぐらいのネタを結構やってる中で、はい、その結構ノーマルな漫才でもあったのかなっていうイメージはあったんだよ。ただその背景としておいでやす小田さん、こがけんさんのもう R1 のファイナリスト2人がユニットで出てるっていうのと、今年で R1 グランプリが芸歴10年目になって2人とも出れなかったっていうキャラクターが乗ってたのが良かったのかなっていうのがあって、僕は漫才の時それを外してみちゃった。そうした時に割とものすごいオーソドックスかなって見えちゃって、それはどうなんですかね。そこに関しては、だからやっぱり R1 としてのキャラクターとかは抜いて見た時でも、あれめちゃくちゃ面白いの。僕が思うのは、例えばコンビで面白い芸人さんいるじゃないですか、はいはい、コンビとして。その同じことをピンでやったら全然面白くない、うん、全然面白くないまでいかないけど、ピン芸としては見せられないレベルの人ってたくさんいると思うんですよ。はいはいはい、もうコンビとしては本当にトップクラスで。で、ただ、お二人は、おいでやすこがさん、お二人とももうピンで決勝とかいけるぐらいのマンパワーがある。ありますね。それが違和感なく、漫才としてぶつけられてるっていうところで、多分相当の威力があったんじゃないかなって。やってることは結構オーソドックスだけど。オーソドックスね。っていう気がしました。っていうのが一個と、あとは、今意見が違うじゃないですか、審査員の中で。の中で誰からも減点はされないことをやってた気は。よくわからんわみたいなツッコミで、そんなんでいいんだとか俺思っちゃって、俺もなんかそれで、そうですね、確かにこがけんの歌う技術もめちゃくちゃ高いんだよ、あれは、あれは多分そんじょそこらにいないと思うんだよね。だからそこら、だから一個一個のツッコミの技術、歌の技術っていうのが、多分ネタの台本自体はオーソドックスだけど、そのプレイヤーとしてそのこう上回りすぎてたっていうのが、ひょっとしたら鍵だったのかなっていうふうに俺は捉えてんだよ。ああ、そう。そういうことではないの。いや、そう、いや、そうだと思うんですけど、そうですね、オーソドックス、そうですね、普通、いや、知ってそうで知らないとか、やっぱその、歌もすごい聴けるじゃないですか。うん、聴ける。で、ツッコミも聴き心地がいいのが、やっぱりそれが無理なくバッチリぶつかってるのが、
そうですね。だ文句つけるとこマジ本当にこうないかな。いや確かに、だから新しい何があるんだったみたいな話ですかね、進藤さん。うん、そうだ、新しいところというか、その技術が高いのは知っておりますと、はい、はいはい、だからそれだった時にその表現台本ボケのとこで新しいのはどこだったのかなってなった時に、はいはいはい、ちょっと見つけられなかったんですよ、そうっす、なんかただボケに対して面白いツッコミ3個連続ぐらいでしっかりはめ続けてたのか、うん、火曜日まで待ったぞ、面白かった、ね、そうですね、それ以外 の、 あのツッコミのところは割とオーソドックスだったのよね、うん、だからそれが決勝で普通に見えてるっていうのが、ああそっか、こういうのも受けるんだって思っちゃって、俺はそれがつまんないって言ってるわけだけど、うん、はいはい、その決勝ってそこをもう一個超えないといけないのかなって俺はたくさん見てるんだからちょっと思っちゃって、なるほど、うん、そうですね、でその、はい、歌がまあまあ変な歌言って戻ってくるのも、はいはい、まあまあわかる、はいはい、まあわかるっていうとこで、って思っちゃったりとか、なんかよそ行って歌いでよそ行くとかみたいなとこもあるじゃない、はいはい、あれもものすごいスタンダードじゃないですか、そうですね、中川家さんがやってるじゃないですか、はい、客席行けよって、じゃあ行く、本当に行くなみたいな、結構もうテンプレートになってるぐらいのボケ、はい、だからそこに対してなんかもうそのワード自体が俺はM1 としては NG なのかと思うぐらい、それは考えすぎなのか、単純に。なんか、そうす、なんか最低限のなんか漫才のやることをやって、大暴れしてる感じなんですよね、印象としては。最低限というと失礼する話ですけど、いやもう、抑えるとこは抑えて。いや、抑えてるのは全部抑えてたと。しかもネタ、台本にがんじがらめにもなってないんですよね。だから台本もガッチガチの台本じゃない。はぁはぁ、それがいいんだ。動きやすいんですよね。もう M1 ってガッチガチじゃないといけないのかなと思ったけど、そこじゃないとこが魅力になってたってことか。っていう、普通に笑える人もいるし、あとは、車に構えてみると、うんうん、なんでそんな怒ってんのっていう笑いはこともできるし、あるじゃん、だよ、なんでそんなとこ怒ってんのって、減点対象になる場合もあるじゃん、あ、はいはい、そうそう、それならなかったってことね、それはなんなかったっすね、正直それは、そうですね、台本があるちょっと自由度はあった方がいいのかもしれない、お二人のあれだけパワーがあるんだったら、そうじゃないんだったらもっとガチガチに固めておいてもいいと思うんですけど、すごいな、難しいですけど、唯一ハマんなかった、そうですね、でもそうそうですね、だから俺はだからなんだろう、芸歴、はい、どんぐらい10年以下の時にもう通ってたお笑いの手法だったんだよね、はい、はいはいはい、僕も今20年以上なんだけど、だからもう散々見てきた、はい、そのやり方、ね、ただあの技量は見たことないっていうことで、はいはい、あ、技量優先の評価っていうのを俺は忘れてたっていうことなのか、はい、もう二人ともいい人なのも知っている。魅力的なのも分かるっていう、こう、紐ほどいた時に、R1 とかの振りもあんの、でもここはプラスになるのかなとかいろいろ思っちゃって、なんかいらんこといろいろ考えちゃったかな。単純に手放しで見た時に面白い面白くないって見方しなかったかも。それがちょっと意地悪だったかもしれないね。俺は、俺自身が自分で思うのは。そうですね。新しいことをどれだけやった方が。そうですね。だからマジカルラブリーの その床に転げ回るとか、新しいじゃないですか、ね。とか、もう、まあ、錦鯉のなんか、もう、雅紀さんをいかにこう、なんか、くだらなく使うっていうのも、まあ、表現として新しいのかなっていうところにも踏み込んでた気がするんだよね。そうですね。まあ、東京ホテイソンも振り切ってた感じするし、はい、あそこまでのことやってる人いないじゃない、やっぱり。って中で、やっぱり、大安子がは割とそこのとこは結構、そこまで行ききらずに、はいはい、ただ表現が行ききってたっていう。はい、そうですね。まあ、どれだけ共感するかが、受けるところだと思うんですけど、うん、はい。なんやねん、その曲って。でも、なんやねん、その曲って、フリーライブでも山ほどありそうじゃない。そうですね。なんやねんって。ただ、普通のフリーライブの人で、うん、なんやねん、その曲みたいなボケやっても、うん、知らねえよって思っちゃうっていうか、そうですかって思っちゃう。そう、だからそうなりざるを得ない。そうじゃなかったんですよね、今日は。うん、だからそれがすごい。予選の間ずっと、そうじゃなかった、うん。それがすごいよな。なんか、そうですね。そうですね。と思って、例えばだからその僕がちょっと、あ、僕はハマなかった時にコメントとかでさ、はい、やばいだろう、老害だろうとかいろいろ書かれたんだけど、あなたたちは
決勝全組毎回ハマってるんですかってのを俺ずっと言いたいけどね。いや俺は全組はいや別に何だろうな、難しいなここは、うん、面白い理由が分かるだけに、はい、なんか普通に見ちゃった自分はいたかな。うん、まあ分かる分かるっていう、そうですね、そうですね、だったら俺だから肯定とかの方が分かりやすかったな、どっちかというと面白いという意味で言ったら、はい、そうですね、まあ音としてハマってるのも小さかったと思う。そうそうそう、そこが俺の音感のダメなところなんだよ。俺音痴だし、音痴だし、うん、音がダメなんだ、意外と分かんなかったりするんだよ。多分このボケにこの音っていうのが多分面白かったんじゃない、はい、だから俺はそこがついていかなかったところだったかもしれないな、うん、まあね、でもすごいすごいね、最終決戦なくってもう一流の漫才師として今後の活動はすごく興味があるよ ね、 そうですね、ピンの活動結構減らすのかなとかいろいろね、多分ただこれからわかんないですけど、あの入り組んだネタを作りそうじゃないですか、うん、いや要するにもちろん本気で多分一本目が面白いってなるかもしれない、うん、そうだね、そうなった時にいやそういうことじゃないんだってなるわけでしょ、うん、それだから結構奇跡的にできた一本なのかなっていう、俺が多分分かりきってない面白さが実はあれには実があって、ちゃんと構成組んじゃうと多分、うん、なんだろう、本人たちがちゃんと理解した時点で違うもんなっちゃうかもね、はい、ひょっとしたら、うん、そうですね、もしかしたらそうです、うん、めちゃめちゃ かけてますよ総評の中おいでやす、あ次ついたでしたっけ、次がマジカルラブリー、あーマジカルラブリー、マジカルラブリーさん、マナーね、あれは面白いな、あれ去年やったっけ、おととしなんですかね、あれもうさ、この声から動きから振りから満点だよね、あれちょっと。あれは、俺は。だから、おいでやすこがよりマジカルラブリーの方が分かりやすかった。面白さ、0点では。なんだろうな、マジカルラブリーは面白かったなぁ。まあ、真ん中の丸太から使ってた。ね、そこはそういうことじゃねえよ。そこをさ、振りに、このマナーのとこを丸太にしてくるんだっていう、その、振り切り加減も、やばいじゃん。思いつかないとこまでやってるじゃん。いや、面白えなぁ。いや、すごいわ。あそこのコンビは。そうですね。なんか、釣り革のネタって、うん、よろけすぎるって。2本目の方か。はい。はい、よろけすぎて、うん、で、ああでももうちょっと思いつかないなって言ってる人いっぱいいる気がするんですけど、はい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 、そっからあの寝っ転がって、うん、あのそっから証明して寝っ転がってってやらないと思います。なかなかあと釣り革ちぎれていくっていうのも、はい、あれは意外と見たら自然と入ってくるけど思いつかないよね、あれね。そうなのよ、多分よろけるまでは結構思いついてる人いるかもしれない。そうだね、でも、よろけるだけだと面白くないじゃん。よろけて何するんだとか、そうですね、ま、あの、財布、自然と盗むのかとか、はい、いや、あと、よろけ方も面白いな。動き面白いんだよね。ね、そう、マジカルラブリーさ、発想がいいと思ってるので、はい、思いすぎて忘れてるんだけど、動きめちゃくちゃ面白いんだよね。むちゃくちゃやってから、うん、違うことやるんじゃなくて、そのさらに延長線上で、こう、そう面白いことをずっと続けていく感じ。そうなんだよな、すごい。ね、そうなんだよ、もうマジカルラブリーは引っ張りだこだろうな、こっから。いや、もうピンもあんなに面白くて、そうですね、コントも面白いですからね、コントめちゃくちゃ面白い、コント面白いんですよ、ね、これコントも取りかねないぞって、いや本当にそうですよね。で、俺もあのキングオブコント1回行った決勝のコントも大好きだしね。いや、あのカサブです、漫才師のコントって感じでもなく、うーん、そうなのよね、すごい、いやー、ネタのクオリティ高えなーって、もうそれ言ったよマジで。次、はい、次がマジカルラブリーさんの次はオズワルドさんです。あー、オズワルドね、俺はね、オズワルドはまあ面白いし、まあ2年連続超すごいし、はい、ラフターナイトも優勝したし、順風満帆だったと思うんだよ今回は。そうそうそう、まあ当然の決勝みたいなところがあって、はい、で、
やっぱり声出し大会じゃない、結構声出てる人多くて、はい、まあ、松本さんがおとなしいままで行ってほしかったっていうのがね、はい、声出てる人多いからおとなしいの行ってほしかったって松本さん言ってけど、俺は別で、俺は声出さないオズワルドの方が好きなんだよ。もともとがおとなしくさばいていくっていう、はい、あれがやっぱりあのオズワルドの技術としてすごいところなんだよね。そんな声張らなくてもボーンって笑い取っちゃうっていうところ、はい、で今回は演出としてそこを入れて、はい、多分そこを賛否が分かれるというか、あの3の方が多かったと思うよ。声出すとこもあったし、そうですね、そこがさらにオズワルドはさらにすごくなって戻ってきた、はい、っていう人が多かった中、はい、俺は前のやつが好きだったなっていうので、結局そこに乗り切れない自分がいて、今回そこで松本さんが言ったところに唯一賛同してしまって、あ、まあ松本さんはまたちょっと違った見方だったかもしれないけど、声出る系が多かったっていう、俺は単純にもうおとなしいちょっと前のオズワルドの方が好きだったっていう、はい、まあそれはもう好みになるのかな、うん、その後にあれですもんね、オール巨人さんが、うん、まあ真逆のそうそう、真逆なこと言って、もっと出した方がいいんだっけ。そうです、もっと、要するにもう、うん、勢いがある組が前に続いたから、うん、こう、わっと掴んだ方が。うん。だから、まだ足りないぐらいの感じにも取れるような言い方で、で、どっちなのっていう感じになったんだけど、多分、巨人師匠の見方を持ってる人が多かったかもしれないね、ひょっとしたら。そうかもしれないですね。うん。なんだったら今回、ちょっと強めに言った何箇所かのところ、ものすごく、なんか、評価してる人多かったのかなっていうイメージ。そこも好みになるかもしれないけど、俺はおとなしめの伊藤さんが好きだかな、今までの中だったら。今は今でもネタ強かったけどね、うん、オズワルドさんが準決勝から一番変わってる気がしたんですよ、うん、僕の個人的な印象ですけど。ああ、ネタの内容、あの違うネタやってるコンビは別として、同じネタやってるコンビの中で、うん、そこ変えるんだってって思った気がして、なんかあの口が開いてるみたいな、ハーターなんかで口開いてて、いなり15個ぐらい詰め込めるんだよみたいなやつだったんですよ、準決勝。ああ、あったあった。今の間にいなり15個ぐらい詰め込めるんだよって言って、なんで俺が14個飲み込むと思ってんのみたいな、あれ面白いだったよね、くだりだったところを、なんかかんぴょうと、なんかカッパ巻きととか詰め込めるんだよ、なんでザコ寿司で行こう、あ、そうだね、書いてたね、あのなんかああいうなんかところ変える、どっち面白いかったな、確かに。そこ変えるんだとかっていうのを、変えるんだって思ったよね。一番見てて思いました、オズワルドさん。こう、変え、そう、なんか、すっごい細かいところをたくさん変えてたな。変えてた気がして。確かにそこあったな。そうっすね。で、なんかそれぞれの、何ですかね。で、なんかそれぞ、どっちの良さもあったから、正直、オズワルドさんの。はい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 。だから、そうですね、どっちが良かったのかって結局わかんないじゃないですか、元の決勝でやってるわけじゃないから。そうなんだよね。しかもそれやっぱやり慣れたやつをなんか、なんていうんですかね、はい今やれって言われてもできるようなネタじゃなきゃ決勝ってできない。そうだね、そうだね。それやっぱ細かいところまでギリギリまで変えてくる、ね、ミスる可能性出てくるんだったら元からあるネタの方が十分に存分にちゃんと演技できると思うんだけど、変えてくるあたりがそんなに時間もなかったよっていう。まあ、雑魚説が面白いけどね、それもね。なんかそういうのとか気になっちゃう、どっちのか、お二人どちらが主導権握って変えてるのかなとか、とか新鮮さがなくなるから新しく思いついた方が面白いと思うのか、だから俺も最後も面白かった、そのお前ずっと口開いてるなってね、はい、開いてちゃいけないっていう振りがあるんだけど、あの言い方もおとなしい方が面白いのか、あの時強いから面白いのかっていうのを考えちゃって、俺はおとなしファンだから、ああ、なんか、準決勝の時はなんか、間を間にめっちゃ入れるみたいな。たまたまみたいな、ね。なんかあったね。除霊されてんのかみたいな、ああ、で、大声で怒鳴るとことかあった気がするんですけど、とか、そういうとこちょいちょい変えてた気がするんで、それなんかすごい、どうやって変えてんだろうって、いや、普通その、何がどっちがいいとかじゃなくて、すごい気になる。いやー、オズワルドでもすごいね、このネタに対しての、このまたね、今年もオズワルドのライブでね、かまいたちの山内さんとかいろんな人のダメ出しを聞くためのライブやったりとかもしてたしさ、ちゃんとそれを多分自分に消化させてやって、ちゃんと結果につなげたっていうのもすごいしね。そうですね。あとしかもなんか確か去年花さんラジオで絵が浮かびづらいみたいなことをオズワルドさんのネタで言ってたっけ、はい、あの寿司握るとかバッティングセンターで絵が浮かびづらいっていうの
解明するってやっぱりかなり浮かびやすく、高速寿司捨てマシンだよみたいな、あれ面白かったけどね。そうですね、うん、いやめちゃくちゃ面白いけど、うん、そうですね、花尾さん今年点数が高かったよね確か。あ、そうです、めちゃくちゃ高かったです、ね、だから分かんないね、なんか俺は去年の方が好きかもしれないな。そうそうですね、なんか何でしょう、お前も入れる側の人間って聞こえたぜとかのか、あのなんかそのなんとかって聞こえたぜとかって、うん、多分あの他のネタでも、うん、他のセリフでやってるくだりだと思うんですけど、うん、そういう無敵のくだりを実は1年間で何個も作りつつ、うん、そうだね、そうだね、つつ無敵だよねあれね、しかも別のネ タ、うん、なんかネタもいっぱい作って、そのネタを細かく変えて、うん、でっていうのを同時進行でやってるのが決勝に行く人の確かに確かにすごいところなのかな、わかんないですけど。確かに、で次誰でしょうか。で次がアキナさんです。アキナがなどう出るかと思ってうまく出なかったね。これ僕生配信中言わなかったんですけど、うん、映画館で僕見てて、うん、映画館の映像でものすごい受けが聞こえてきて、うん、映画館がシーンとしてた。うおー、あの、あ、これ僕が行った映画館ですけど、新宿のバルトナインで、あの僕がめちゃくちゃ笑ってたんですけど、うん、僕と隣の女性をめちゃくちゃずっと笑ってて、映画館が結構シーンとしてて、うん、隣の女性って吉岡さんで、ね、じゃないですけど、あの元あの吉岡全然笑わないって言ったとしても違う、あの元若めの女性の方がすごい笑ってたんですけど、うん、だから俺は配信で見てたね、はい、でだから配信の受け方で、うわ秋田1年休んだだけの仕上げ方してきたって思うほど、はい、笑い量で俺飲まれたな、受けが強いから、これはもう優勝候補ぐらいの笑いの量だと思ってて、これがまず決勝行かない笑いの量ではないってなって、うん、決勝の方、あ、まあそれはそうだ、受けてるだろうなっていうのであって、ちょっと俺はちょっと置いていかれた自分と、はい、なんだろう、なんだろう、何歳だろうね、秋名さんのネタは。そう、ちょっと決勝は置いてってた感じだったのかな。そうす、なんて浮いてってたんですかね。うん、いや、かなり置いてきづらい、あの、うん、運び方では。しかも、振り丁寧じゃん。はい、あの好きだろ、いや好きじゃねえよってあるあるじゃん、そこの部分って。だから置いてかれたっていうよりも分かっ、うん、やることは分かったけど、うん、笑うところまでいかなかったような状態。そうね、でただあの正直映画館は正直あんまりだったんですけど、うん、あの画面から聞こえてきて、今回準決勝と決勝の温度差が一番はじはなんかはっきりしたコンビだったかもしれない。で映画館では秋名さんとインディアンさんがそれのツートップでした。あの秋名さんとインディアンさんが画面からはとんでもない笑い声が聞こえて、うんうん、映画館の温度が非常に下がくなったですけど、なんかただインディアンさんは今日は会場でも兼ねてて、うん、あれはでも敗者復活で見た時にはもうやばいと思っちゃったな、持ってかれたな。でも、もうそんなん多分もう明日やもう一回やったら分かんない。いや分かんない、秋名さんの方がね上位3組入ることだってあるかもしれないしね。綺麗すぎ、すごくすぎましたし、展開が秋名さんで、僕だ映画館でそんなでしたけど、うん、絶対行ったって思いましたし、うん、映画館見てても間違いなく、なるほどなるほどなるほど、秋名さん決勝に行ったんじゃないかと、なるほどね、うん、でしたし、そうですね、いやこれはっていう気がしない、どうだったの、なんか良かったけどな、なんか秋名さんっぽい感じもあったよね、はい、なんか等身大で無理もなく感じたんだけど、単純に決勝ではまらなかったっていう上手さもふんだんに見せられるネタというか、そうですね、なんだろう、何かが掛け間違えたのかな。いやむずいねここの解明はな。そうですね、何影響があんのかわかんないですけど、何ですかね、あの、うん、やっぱりなんなんだよって怒るわけじゃないですか、ボケに対して、要するにお前の方が女意識してんだろうって怒るっていう、ひょっとしたらもうちょっと決勝の会場が全体的に若かったすぎ受けてたのかなっていうイメージは、そう、うん、あとはなあの怒るじゃないですか秋山さんの方が、で何で怒ってるかって言ったら、その言ったら女意識してるくせに俺のせいにしやがってって怒ってる、その前にあの店に丸太ぶち込んだりとかそれこそ解明してなんか何喋ってるか分かんないし名前変え出して名前奪おうとするとか、そういう人たちに対して怒ってるんじゃないですか、みんな、はいはいはい、それでしてその後に出てきて、はいはいはい、
お前女意識してんだろって送るっていうところが演出、だからその全体の流れの演出上で、なんか生きない流れにちょっとなっちゃってたっていうのがあったのかも。だから本当に明さん一番バッターとか、そっちの方が良かったのかもしれないよね。気がします。なんか、やっぱなんで怒ってるかが、に共感できるかどうかが全てで、で、それこそさっきのおいでやす小田さんが、は、行き過ぎたツッコミというかさ、その、それでなんか共感できたのかもしれない。ないですよね、そのすごい、じゃあこれはそれまで出順、くじ運でか、くじ運がめちゃくちゃある気がします、で、準決勝はくじ運が良かったってことだよね。ああ、早めでしたしね、明菜さん。そうだったっけ、はい、結構早かったと思う。そっか、そこです。 AB のどっちかだったと思う。そんな見え方は変わるんだよね、全然、多分感覚は。だって正直そうですね、だって魔法陣に描いて血垂らしてる後に、あの女の子を意識してたっていいなって思っちゃうかもしれないです、まあ、なんかそれも意地悪だよ言い方も言い方も意地悪だよ。でも逆に逆に急に出てきて魔法陣って血垂らしててもう何してんのってなっちゃうかもしれない。まあだから分かんない、だからそうだ、ね、どっちがいいのか分かんない。そうね、だからその状況とタイミングによっては他が受けないで明菜さんが受けるってパターンもあっただろうしね、はい、そうか、目が超えすぎてきちゃったっていうのがあったのかもね。そうですね、なんか何がボケ、どんぐらいだったらボケなの。だから逆に大衆的なのを意識して丁寧にやりすぎたところが逆にあだになったっていうところなのかもしれないよね。続きましてでしょうか。次が、錦鯉さんですね。あ、錦鯉か。錦鯉は、まあ俺決勝には、最終決戦行かなかったけど、普通に良かった。そうですね、めちゃくちゃ面白かった。良かった。いや、本当に良さ出てたし、いや、よく言ったらもっと受けてほしかったけど、なんか俺は、なんかちゃんと仕事したなっていう感じの、面白さちゃんと出てきたなっていう。まあ、ハマってない人はもちろんいるだろうし、ハマってる人はちゃんと、あ、やっぱいつもの錦鯉だって思えたような気がするよね。そうですね。なんか、ちょっとずれてるかもしれないですけど、普通に初見の方がほとんどなはずじゃないですか。まあまあ私テレビ出られてるから、自己紹介とかせずに、まさのり、CR まさのりって当たり前のように自分のまさのりって言い始めるのに、すごいなってちょっと思った。でもちょっと許されるじゃん。ちょっと許されるし。それが許されてるのもすごい、ね。それが多分今回の勝因というか、受けにつながった理由かもしれないな。で、いくつのやつが何言ってんだよって言うんだよね。で、あとやっぱり、ギャグが受けるか滑るかでネタが展開していくっていうのって、非常にやっぱ委ねないといけない部分が、受けるかもしれない、滑るかもしれないしっていう不安定な要素があるから、そこを演出で、うわ、受けて、演出が受けてるんだっていうところのとかってすごい賢くなってる。すごいバカなネタで見てる。これむずいけど、本当はもう客に委ねて、その客の空気で3パターンぐらいのセリフを使い分けて、バーンって、まさにそこで喋ってるように見せる方が、笑いには変えやすいとは思うんだよね。だけど、もう台本上で突き進める形に、もう演出突き上げてるって、あれもすごい。確かに賢いやり方だね。これはどっちだっていうと、あ、演出が受けてるから受けてるんだは、あれはどう転んでも大丈夫にするための台本ですよね。それ、そうだね。そこがやっぱり、ね、やっぱ M1 でやるってなったらそうするしかないのかなって。そうだね。だから逆に去年のかまいたちさん2本目で、トトロのネタで、はいはい、トトロ見たことないみたいな、はいはい、で見たことある人って最後本当にお客さんに委ねてオチ変えてるネタは、逆にどういう心臓してたら、ね、そうだね。あれは危なっかしいね。確かに、ありますけど。そうだね。確かに。もううちらでもなんか心臓直に見たことないっていうのやるんだけど、たまにあげる場合あげんなよ、分かって医者かもなんか知らんけど、あげんなよっていう、絶対あげない程度やるんだけど、たまにあげてくんだよね、でも委ね芸というか客席巻き込み型はやっぱりハマった時の受け方の改善でかいからね、やっぱ演出して1個は入れたい。で、まあその1個先に進んだ演出だったのは確かに錦鯉だったのかもしれないけどね。で、まあ、レーズンパンワーはミーに残るし、見た目で損してるっていうね。まさのりさんの集大成を見たようなね、ギャグも含みでね。だから、そうですね。で、あとは、たかしさんの方が怒る理由が
今までのネタ以上にあったのかなって、殴る理由がやっぱり腹立ったらパチンコで殴りますから、やっぱパチンコやってて当たんなかったら、ああまあまあ、そうかそうか、そこで乗っかってるのも、確かにそこが一番自然だったかもね、うん、確かに、うん、で、あとはなんか時短打踏むところがめちゃくちゃ受けてたんですよね、あの国葬って足で、そうそう、確かに確かに、ニューピアホールが準決勝の会場は下が空洞というか結構空いてて音が響きやすいから、特にそこがバンバンするのがでかくて受けやすいとかみたいなのがあって、決勝はじゃあそれと比べてどうなのかなとかっていうのが確かあった気がするんですけど、確かにニューピアホール仕様の漫才だったね、あれどこ結構みんなやりづらいと言ってるニューピアホールを味方につけたというか、数少ない人がね、うん、確かにそれあるかもしれないな。でウエストランドだ。が次、あもうそう、ね、最後ですよ。あウエストランドさ。僕一番気になったのが、うん、気になったのがあの、うん、井口さんが、うん、あのなんだっけな、あの、性格良くて、うん、性格も良くて可愛い女性なんていないよって言った時に、うん、毎回上戸彩さんを抜く。あそうだっけ。あのもうあの性格良くて可愛い女性の象徴を象徴だ、ね、抜き続けるっていうあれすごいなと思って、あれは矛盾にもなりかねないけど、いないよって言って真横にいるっていう、要するにでもこれはひょっとしたら、はい、ああ見えてますけど上戸彩は性格悪いんですよ、はい、っていうのにも見えるしね、あれってどっちに転んだのかなっていう確かに、いやでも普通に見たら上戸彩は性格悪いに転びそうな気もどうあん、俺はいやこれ別にディスリじゃないけど、はい、俺ウエストランドでちょっと引っかかってるとか実はずーっと一個あって、はいはい、あのウエストランドって多分面白いところでもあるんだけど、はい、井口くんの愚痴、要するにこの井口というキャラクターショーでもあるんだよね、はいはい、俺はこう思って、俺はモテない、俺はこうだからこう思うんだっていうのを、はい、この人が軸で発信していくのよね、はい、だから世間の共感というよりもこの人の発言意思だとは思うのよね、はい、その時ってあの錦鯉とかトム・ブラウン、あトム・ブラウンとちょっと違うかなみたいな、その強烈なキャラクターがあるから、はいはい、こうなんかねじ伏せられると思うんですよね、はいはい、だから今回だったら多分おそらくおいでやす小田さんとか、はいはい、多分強烈なキャラクターだと思うんですよ、あの、はい、そこで共感と賛同、あの人強いのがあったから、はい、みんなが持ってかれたわけじゃん、はいはい、多分ボケ自体はそんな強いのなくても、あの人があんだけのツッコミしたら、はい、笑わずには折れないって多分この会場を見てるとそんな感じがしたんだよね、はい、で井口くんっていうのはそこに比べるとキャラクターがちょっと薄い感じするんだよ、小さくてちょっと可愛いじゃん、はいはい、だからこそなんか見てられるっていう劇場の見え方もあるんだけど、他のそのスーパーキャラクターの人たちに比べると、はいはい、変な人っていう、変な人で、マジカルラブリーの野田クリスタルなんてのはそのキャラクターショーかどうなのかの狭間でやってるじゃん、はい、ちょっと、はい、キャラクターじゃないんだけど設定にあの変なキャラクターとなんか相乗効果っていう、さらにそのもっと違う段階でやってる中で、等身大の自分というキャラクターの発信って結構なんだろう、知名度ないとむずいのかな。だからあウエストランドって実は有名ならば有名なほど受けると思うんだよ、はい、はい、そうそうそう、うん、だからここの初見では多分一発目って一番受けない状態で、2回目3回目出たらもっと受けてくるのかなっていうイメージは持ったね。なのでだからウエストランド優勝だって人は、はい、なぜ優勝って思うのは今まで見てきてる面白さがあるから、はい、ここで初めて見たとしてはその情報がないけど、その情報が一番その漫才の要素として実は必要だったのはウエストランドだったんじゃないかなって俺は思ったね、はい、決勝の話ですよね、うん、決勝の話だから準決勝とはだとまた変わってくるし、ね、だって準決勝何回か行ってるし、ね、あのワイルドカードでも結構競ってた時とかもあったし、準決勝審査員の方からしたらおなじみ、うん、おなじみなので振りが効いてんだよ。あそうですね、だからいないよとかも今まで あの井口くんの愚痴とかを知ってる人だとより面白いんだよ、はい、でも初めて見ると、はい、まあそこに対してのフレーズとしては強いんだけど、あれキャラクター乗っかったらもっと面白いと思うんだよね、はいはい、そこのもどかしいので大丈夫か俺ハマんないことあるぞっていうのを思ってて、そうですね、うん、確かにだからそうですよね、だから準決勝の時点で決勝のところのお茶の間の全員にまで気持ちは届かない危険性はあった気はするんですけど、うんうん、多分なんだろう、準決勝で、うん、から決勝行くにあたって、うん、やっちゃいけないとされていること、うん、M1 で多分、はい、めちゃめちゃやってると思うんですよウエストランド、うん、やってるね、そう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 、だけど
準決勝の審査員に魂が届いて、うん、届いた決勝に行ったか印象がだって今年の準決勝はあのウエストランドの歴代で一番面白かったもんだって。だから上がるのは多分今年だったけど、うん、その心配はずっと思ってて、やっぱりなんかな、うん、いやそうですね。あと二つあるんだよ、その井口君のそのキャラの乗っかり方とその浸透の仕方と同時に、はい、あと河本さんの無責任なダメ男っていうのはめちゃくちゃ大事で、はい、あのちょっと全部甘がりしてる感じと、はい、あと平場のちょっともうあのもう誠意喪失してる感じがなんか違うんだよ、もうあの、ね、もう普段のライブって負けから入ってる感じですね。もう俺もうダメですから、あ、そうなんすかみたいな感じが、お前どんだけダメなんだよってのが面白いんだよ。だから、ちょっと守りに入ってる感じが、なんとも言えない感じがちょっと見えちゃったかな。まあ本人がどういう意思でやってるかは知らないけど、単純に緊張してたと思うけどね。いや、なんかすごい思うんですけど、一応、日本で一番面白い漫才師を、うん、決める大会で、うん、オチが、まあ、お笑い芸人なのに面白くないって言うってすごいことだって、面白くね、ないって自分で言う、ね、ネタで決勝まで上がってくるって。うん、そうだね、確かに。で、しかもその、面白くないっていう、面白くない、変なボケ入れてくんなよって、はい、この決勝では、はい、1回目に言った方がよかった感じがしなかった。2回目に言うじゃん。なんか、いらんボケ言う、いらんボケ言うなよってのは、なんか、まあ、鳥だったからなのか、一番バッターだったらひょっとしたらあのままでもよかったのかもしれないけど、鳥の場合はもう目が肥えてるから、はい、その構成だったら一発目に行かないともう受ける空気がなかった感じにちょっと見れちゃったね。確かに。あれはでももう運だよね、そこはね。そこは運かもしれない。そうですね。で、まず、でも決勝行けたってことね、もう大成功だけど、まずは。まあさらに欲を持っちゃうね、そこはね。そうですね、そうだったなウエストランドの鳥面白いけどな、ウエストランドなのかいっていうのもあったけどね。いやそうですね、あとそうですね、なんか最後審査結果出て点数出て、うん、でウエストランドさんみたいになった瞬間に、うん、井口さんがなんか僕にはですけどすごい大声を出すように見えた、あ、何かしてやろうと、ありがとうございましたって、うん、なんかなってたような雰囲気が、ただなんかいい感じにいじる空気にもなってなかったかも、審査員サイドがだからそこまでも踏み込まず、井口さんは多分何か起きたら絶対対応するっていうもう覚悟多分あったと思うんだよね。いやもうです、うん、うわそういうパターンもあんのかっていう、いじられきらないっていう、スパちゃんありがとうございます。ウエストランドのベスト版ってかね、ベスト版だったよね、確かにね、復讐のためにお笑いを、うん、でも言葉言葉は非常にね面白かったよね、うん、すごいですね。で最終に残ったのが見取り図、マジカルラブリー、おいでやすこが、はい、これがすごく、おいでやすこがが最終決戦っていうのがさ、はい、もうちょっと妬んできたよね。心境として、俺なんでこんな否定的なんだろう。あ、俺妬みもあるわっていうのに、ちょっと気づいた自分。だからユニットでしょ、で、最終決戦行ってて、俺行ったことないし、うわ、くそーって。まあ、R1 でもここで決勝行ってるから、実力はあるけど、と思って。俺多分、ひょっとしたら悪いとこ探しをずっとしてた可能性すらもある。ひょっとしたら。で、最終決戦見て、よし行かないっていう、いや結構俺は一瞬思ったんだけど、はい、行きそうだったもんね、結果見て、結果見たらね、危なーとか思って、私はもうバンバン怒ってましたし、まあ、ちょっとマジカルラブリーさんがちょっとええげつなかったですけど、でもやっぱり現場の戦いだと俺はマジカルラブリーが圧倒的に強かった印象はあったんだけど、結構僅差で、その見取り図もあるんじゃないかって言ってんのも、まあ結果的に見たらあそうなのかっていう、そうですね、僕さっきちょっと錦鯉さんの話の時に、錦鯉さんって雅紀さんが自分でなんかやってて、横で高さが何なんだよってずっと頭叩いて突っ込んでるというか、まあ怒ってるというかっていうのがあって、それって、うん、それでもむちゃくちゃ面白いんですけど、うん、なんで怒る必要がない、うん、というか、うん、ところもある気がするんですけど、そういうネタって、はいはい、だけど今回のパチンコのネタって、はいはい、自分がパチンコ打ってて当たんないから、うん、怒ってしまいてるっていうので、より
乗っかってくれて、ツッコミが起こるのに共感できればどんどん受けやすくなってきて、マジカラブリーさんのあの釣り缶ネタってあのツッコミが起こる必要なんて一ミリもないマジで起こる必要ないじゃん勝手にやってないじゃないですかなのに、なのに受け続けてるって、あの多分ネタのいろんな漫才師が受けない理由ってやっぱツッコミがなんで起こってるのか分かんないからなってかない、ネタでも不条理でも、はい、怒ってほしいってあるじゃん。なんか、そうですね。だからもう、すげえ変なこと言ってるから。だから、それに対して、なんだよ、なんだよって大声で言うのか、どんどん笑いが増幅してるって。多分、なかなか、ない、そこまで行く漫才自体が多分少ないと思う。多分、相当な上のレベルまで来ても、少ない気がするので。確かに。そうっすね。ランジャタイさんとかそういう状態になる。ランジャタイも。デンジャタイも、だから、ハマったらもう無敵だと思うんだよね。でも、だから一番言われないですかね、漫才作っててツッコミがなんで怒ってるのか分かんないとか、なんでそのセリフ言う人だって、おいでやす小田なんて今年の M1 はハマってたからあの俺はハマってたから許されたと思うんだよあんなだって怒る必要ないんだよでもいろいろ乗っかったじゃん、振りとして、はい、R1 が終わったとか、はい、2人のユニットでやってるっていうのと、事前にワイドナショーでおいでやす小田でピンネタをやらせてもらってたとか、多分いろんな無意識の振りが乗っかって許されたと思うんだよね。そうですね、うん、基本はあれですもんね、ボケの強さに対するツッコミを、うん、明らかに超えてて、で、納得させられたのが、審査員にうるさいと思わなかったっていう演出に見えたってことは、あれがあれで見たいと思わせたってことは勝ちで、本当はだからそれがもしもうるさいと思わせた時点で、はい、そんなに強く突っ込まなくていいって言われる、はい、対象になるんだよ本当に。でもそれってやってみないと分かんないよね。だから東京ホテイソンさんが審査員に、うん、ちょっとボケのトーンとツッコミのトーンが合ってないみたいなことを誰かに言われてた、松本さんじゃない、そうなんです、うん、あれは別に合ってないわけって多分ない気がして、うんうんうん、あれはその場でそのボケがたまたまその想定よりハマってなかったから、そうそうそう、合ってない、結果的にね理屈を探したらね、そうすると合ってないんじゃないかなって1年考えることになっちゃうじゃん、うんうん、それはしんどいですよね、そうなると、うん、いや合ってると思うよ、だって決勝まで来てる時点で合ってるから来てるんだからね。で決勝のアブノマではちょっとそこまでハマんなかったとこ、だから前半は2発ぐらいボーンボーンってやっていったし、あのまま逃げ切ったら、あ、これ最終決戦あんなってなったけど、ちょっと中間でふわってんのがちょっとあった時に、多分松本さんは疑問に思ったとして、なぜそこから受けなくなったんだろうっていうところで理屈探しでそこに着地したってことだと思うけどね。なんかダメ出しって、その別に M1 にかけるダメ出しって、その言われたそれを直すじゃないですよね、だから、うんうんうん、それを直すんじゃなくて、なぜそう見えたかっていう理由の元を考えるっていうところだと思う。そこを直すっていう、うん、言われたそのまま直してると本当にぐちゃぐちゃになっちゃう、ぐちゃぐちゃになっちゃう。だからぐちゃぐちゃになる人の多くは、言われたままなぜそれを言われたかっていうもっと深いところで考えないからネタがバラバラになっちゃうっていうのはありますね、うん。でコンビとかだったら片方が真に受ける人がいて、そいつが、はいはい、いやああやって言ったんだから直した方がいいじゃんって言って、はい、お話にならない場合もあるでしょいやそういうことじゃないんだよって、いやいや言ってるからとかいうので揉め始めるとかもあるから、うん、難しいよな。だからそこまで気づける人が、まあ、作り上げれてまた決勝に選ばれるレベルの人になるっていうのもあるし、みんなでも決勝に行ってる人すらそういうとこで揺らいで間違った方向に行きながらも修正してたと思うしね、はい、そう、うん、で最後マジカルブリー優勝と3-2-2でしたね、確か東京です、おいでやす子が2票、はい、見取り図2票、はい、マジカルラブリー3票という、なんかカラーがありますね、なんかあの、うん、言ったら見取り図さんに入れたのが多分オール巨人さんと中垣さんで、おいでやす子がさんに入れたのが松本人志さんと神野真理さん、で、じゃあ優勝したマジカルラブリーさんに入れたのって立川志らくさんと富澤さんと富澤さん、一番なんですか、現役か、なんか現役の漫才どうなんですかね、うん、一番なんかバカバカしいのは、はい、超ベテランが好んだっていうのもあったし、新しいものはやっぱこの、ま、サンドイッチマンだったりとか、はい、志らくさんとかなんかそこら辺が求めてる感じ、なんかまさに現役の強いところでそこに座ってる人があったのかなっていう。確か俺もあそこに座ったら絶対マジカルラブリー入れてるからね。見取り図さん、巨人、ウォール巨人さんと花輪さん。花輪さんなんだ。そっか、じゃあ見取り図さん、あ、そっか、じゃあ、やっぱ会話っていうとそうなんだ。あ、会話劇っていう、あ、そうなんだ。そっか、そっか。そうですか。
なのかな。で最後お二人がお呼び出す小川さん、うん、そっかってそうっすね。あじゃあ巨人師匠と花輪さんってこと。じゃあ礼二さんはまあ、マジカルラブリー。ああ、そっかそっか。そこ意外だね。いや、そうですね。意外だ。てっきり絶対見取り図さんかなと思っちゃうし。ああ、そしたら、下手したら見取り図さんが優勝したこともあるわけだね。だしね。レイジさんがね、見取り図さん入れちゃったらね。でも俺は今回の優勝、俺はまあマジカルラブリー派だったから、すごく腑に落ちた優勝になったけどね。すごい。2冠もすごくなくなってきたね。霜降り明星もいて、マジカルラブリーもいて、めちゃくちゃすごいけど。そこまでしないとなんだ売れないのかみたいな、ね、いまあ俺はもうマジカルラブリーの R1 の優勝でもう売れかけてる感じには思ってたけどね。うーんまあ何気にイエワングランプリの最終決戦まで進んだってのもあったけどね。イエワングランプリ本当はあそこで天竺ネズミカラさんが優勝してすごい売れんのかなと思ったけど意外とやっぱイエワンじゃ難しいんだな。そんな感じで総評ということでございやしたね、はいはい、ということで一回こちらは終わろう。おいしょ。はい、ありがとうございます。